あああ、ボイチェンボイチェン、あああ。今回は Windows 10の開発環境であるビジュアルスタジオ2019でガチャンを動かすまでの解説をしたいと思います。まず OS ですが、Windows は遡るといろいろなバージョンがありますが、ガチャンが対応しているのは Windows 10だけです。これはグラフィックス API に DirectX 12を採用しているからです。また、Windows 10は32ビット版、64ビット版と2種類あります。ガチャン自体は64ビット、32ビット版、どちらも対応しているのですが、ほとんどの人は64ビット版を使っていると思いますし、64ビット版をおすすめします。理由は、なんて言ったって、主要 GPU のドライバーが2018年以降32ビット非対応になっているということと、PIX が64ビット版でしか使えないビジュアルスタジオ2019も64ビット推奨となっているなどがあります。逆に32ビット版である必要がないというような状況だからです。ということで、何もないのであれば、64ビット版の Windows 10をおすすめします。ただ、何か理由がある場合には仕方がありません。かくいうプロプロさんもある理由で32ビット版を併用していたりします。あとは、もともと32ビットの Windows 7から32ビットの Windows 10にアップデートしてきたという人もいると思います。実は32ビットの Windows 10から64ビットの Windows 10に移行できるという情報があります。が、私もあまり詳しくないのです。興味のある方は調べてみてはいかがでしょうか。次に OS のビルド番号の確認です。Windows 10のバージョンと OS ビルド番号はここで確認できます。設定、システム、バージョン情報。こちらで現在の OS のビルド番号を確認しておいてください。Windows 10の開発環境であるビジュアルスタジオ2019は、大体の人が、大体の個人の人は、アカウントがあれば、コミュニティ版を無料でダウンロードして使えると思いますが、使用要件、ライセンス条項等がありますので、確認してください。また、使用要件、ライセンス条項等やインストールなどがあり、小さな方々などや
初心者の方には難しいと思いますので、そういう方はお父さんやお母さん、わかる方などが管理してあげてください。ビジュアルスタジオ2019は、インストーラーのダウンロードページが用意されていて、検索で出てきました。URL や携帯などが変わりそうなので、ここでは詳しく触れません。私めがダウンロードしたのはこんなものでした。多分ファイル名はバージョンによって変わるので、参考程度にしてください。インストーラーを実行したら、少なくともガチャンで必要な C++ によるデスクトップ開発、C++ によるゲーム開発の2つをチェックします。右側の C++ によるゲーム開発のオプションで、インストールする Windows 10 SDK を選ぶのですが、先ほど確認した OS ビルド番号のものをチェックします。必要なものをチェックしたら、ダウンロードとインストールの開始をします。何もなければ、そのまま待っていれば、ビジュアルスタジオ2019のインストールが完了します。次に、ガチャンのダウンロードです。まずは、ガチャンの GitHub に行きます。こちらは概要欄にリンクを書いておきます。readme ライセンス等を確認してダウンロードします。最新版をダウンロードしてもいいし、詳しい方は Git のクライアントで落としてもいいと思います。ZIP ファイルのままの場合は、どこかに展開してください。はい。Windows 10のデスクトップにダウンロードしてきたガチャンがある状態です。ガチャンのルートフォルダの下にガチャン Win10 のフォルダがありまして、そこにガチャン Win10.sln というソリューションファイルがありますので、そちらをダブルクリックして、ビジュアルスタジオ2019で開きます。ビジュアルスタジオ2017などの2019以外が起動する場合は、アイコンを右クリックして、プログラムから開くビジュアルスタジオ2019と、すると、ビジュアルスタジオ2019で開くことができます。2017以前は下用となっております。ダウンロードして、プロジェクトを開いたら、最初に Windows SDK を指定する必要があります。Windows 10プロジェクトを右クリックして
プロパティを選びます。プロパティが表示されましたら、構成プロパティ全般 Windows SDK バージョンに先ほど確認した OS ビルド番号を指定します。わかる方は最新のインストールされているバージョンというのを指定してもいいと思いますが、自信のない方はちゃんと自分の OS ビルド番号を指定した方が良いと思います。最新のインストールされているバージョンというのは、ビジュアルスタジオ2019からの新機能のようですね。少し便利になりましたね。そして、64ビットの場合でしたら X64 を選びます。大体の人がこちらでしょう。32ビットの場合は X86 か Win32 を選んでください。そして、ビルドと実行をします。ビルドが完了し実行されましたら、サンプル003が動けば成功になります。キーボードの矢印キーとスペースキーでプレイヤーオブジェクトを動かしますよ。サンプルの概要に関しては、以前の動画、サンプル000から003の紹介をご覧ください。何かするときには、すべてご自身の責任において行ってくださいね。ご視聴ありがとうございました。またお会いしましょう。